皆さんこんにちは、武田塾教務の高田です。いよいよ入試本番が近づいてきたということで、僕からも受験生の皆さんにメッセージを届けたいと思い、動画を撮ってます。直前期に不安になった時、その不安とどうやって向き合っていけばいいか、これを皆さんに伝えたいと思います。僕自身も受験生の時、1月2月すごく憂鬱な気持ちになりました。やっぱり試験本番ってめちゃくちゃ怖いですし、もし失敗したらってことを考えると本当に怖かったです。で、その不安や恐怖と立ち向かった時に僕がやってたことは、大学生活に入ったらどんなことができるのか、大学生活、楽しい大学生活を考えながら、勉強をしてました。皆さん憧れの大学があって、その大学でやりたいこと、勉強したいこと、成し遂げたいことが皆さんあると思うんですね。で、それを想像しながら勉強することをお勧めします。今までね、頑張ってきたみんながいい結果を出ることを僕は心から、祈ってますので、試験本番と残りの受験勉強を全力で戦ってきてください。僕からは以上です。